ラジオから晴れの予報や犬ふぐり、ラジオから晴れの予報や犬ふぐり、松山市の佐藤めぐみさんの句です。犬ふぐりは春の初めに道端や野原に顔を出す雑草の花です。踏まれても踏まれても空色の小さな花を咲かせます。ラジオから流れてくる今日の天気予報は晴れ。見上げれば犬ふぐりの花と同じ朗らかな春の青空が広がっています。思わず嬉しくなって心が弾む明るい一日の始まりが描かれました。ラジオから晴れの予報や犬ふぐり。